はい、みんな気をつけていってらっしゃい。あ、プロデューサーさん、お疲れ様です。はい、今終わったところなんです。それは気にしないでくださいって前にも言ったじゃないですか。みんなのスケジュールを考慮してレッスンをしているので心配しないでください。ただ最近みんな忙しいみたいで、レッスンの時間も短くなってしまいがちで、ちゃんとできているか少し不安になってしまいます。それに新しい扉を開くための何かをつかみかけているのですが、まだわからなくて。それはどういう意味でしょうか。私と一緒にですか。プロデューサーさん、とても大切なことに気づけました。一緒に歌った時間が糧になる、それは歌の技術やセンスで測れないもの。うん、きっとそうです。それが鍵なんです。私の新しい扉を開く鍵です。ありがとうございます。大切なことに気づかせてくれて、みんなと一緒の時間を過ごしたことが、みんなと歌ったことが励みになる。それが、それこそが私の新しい扉を開く鍵になるんです。